一週間の出張から戻った私を待っていたのは、義母からのひどい仕打ちだった。残念だけど、もうあんたの部屋はないよ。裏庭をよくご覧なさい。荷物は全部そこに置いてあるから。そう言われて、慌てて裏庭の方へ行った。すると、聖夜までもがこんなことを。おお、遅かったじゃないか。お前の荷物全部出しておいたぞ。母さんがもうお前みたいな嫁はいらないって言うから、これも書いておいた。はい、離婚届。日頃からこの親子の横柄な態度にうんざりしていた私。それならこちらにも考えがあると思い、迷わず言い返した。ええ、喜んで。私はすぐに出て行くから、その離婚届も書いておくよ。そう言って私は、住んでいた家を後にすることに。あの家は私のものだというのに、我が物顔で私を追い出したせいや。一旦引き下がるつもりだが、もちろんこのままというわけにはいかない。私は早めに新居を探して、庭に出されていた荷物やその他諸々を運び出すための手続きをする。その結果、この親子の運命は、私の名前は鈴子、38歳の会社員だ。有名私立大学を卒業した私は一流企業に入社。給料は常に同世代の友人よりも多い方かもしれない。しかし、子供の頃からあまりお金を使う方ではなかった私は、気がつけばいつの間にか貯金が増えている状態だ。性格が地味で、いつも同じ服を着ているので、友人からは、もっとおしゃれに投資すればいいのに、と笑われる。そんな私には30代半ばを過ぎても恋人ができない。仕事と家の行き帰りだけの生活をしていて、今までそれがさほど苦にはならなかった。ところが、周りの友人は私の知らないうちにみんな結婚して子供もいる。地味すぎる性格のせいなのか、友人の結婚式にも呼ばれたことがなかったので、この年齢になるまで気がつかないでいたのだ。それは35歳の時に行われた大学時代の同窓会。みんな夫や子供の話をしていて、私だけ会話についていけない。一人でポツンと座っていると、私もこのままではいけないと思った。男性との出会いが少ない私は、とりあえず結婚相談所に行ってみることに。入会からしばらくはいい出会いがなかったが、38歳に近づいてきた頃に理想の男性に出会えた。彼の名前は片桐聖也といい、私より2歳年上の40歳。聖也も私と同じ初婚だというが、そうとは思えないほど素敵な男性だ。どうして今まで独身だったのか不思議に思っていたが、なんと聖也の方から交際を申し込んでくれようとは。なぜ私のような冴えない女性に好意を持ってくれたのか尋ねてみると、聖也はこう答えた。僕は周りの人から見た目で派手な男性だと思われて、近づいてくる女性も派手な人が多かったんですよ。でも本当は僕って全く派手さがなくて、真面目に付き合ってくれるような女性が好きなんです。そしたら、僕が希望していた女性の条件に、鈴子さんがぴったりだったから。嬉しそうにそう言ってくれる聖也に、私も次第に好意を抱くようになった。そして、初めての男性とのお付き合いで結婚することに。しかし、私もようやく幸せになれると思っていた矢先。聖夜の実家に挨拶に行った私は、とんでもない事実を知ることになるのだった。聖夜の家は母一人、子一人の母子家庭。父親は聖夜が高校を卒業する頃に他界したそうだ。そこまでは挨拶に行く前に聖夜から聞いていたのだが、私は挨拶の際に初めて顔を合わせた母親に驚いた。というのも、我が家に行くといきなりこんな罵声を浴びせてきたのだ。まあ、
結婚相談所の人がもうお母さんは来ないでくださいなんて言うから、私が我慢してお見合いに同行しなかったらろくな女に会わせてもらえなかったのね。何この地味な女は。私は心の中でハッとつぶやいた。一体この母親は何を言っているのだろう。不快に思った私はどういうことと言いたげな顔で聖夜を見た。すると聖夜はのんきそうな顔で笑いながら言う。母さんたら、僕が30歳の時勝手に僕を結婚相談所に申し込んじゃってさ、それからずっと母さんも僕と一緒に相談所へ通っているんだ。私はそれを聞いただけで嫌な予感がした。そういえば何かで聞いたことがある。結婚相談所に母と息子が訪れて、本人は何も言わずに母親の方が相手の女性に対する理想や条件を口うるさく言うなんてことを、いわゆる過保護な母親の典型的な例だ。まさか聖夜の母親もそんなタイプではないかと思い、背筋がゾッとした。しかし私の不安な気持ちなどお構いなしに聖夜は話を続ける。そしたらお見合いの時に相手の人が母さんの顔を見てなんて言ったと思う？お見合いに母親と来るなんて最低、マザコンなんて無理だぜ。初対面でいきなり失礼だと思わないか？え？結婚相談所からのお見合いにお母さんと？私は相手の反応がもっともだと思った。しかしこの親子にはそんな常識が通用しないようだ。私の反応など無視して母親の方も膨れっ面をしながら文句を言い始める。ほんと失礼よね。息子が嫁をもらうんだから母親の目で確かめるのは当然のことなのに。それでさ、何度お見合いしてもうまくいかないもんだから相談員に文句を言ったの。そしたらその相談員と来たら、次のお見合いは成婚するまでお母さんは同席しないでくださいなんて言うのよ。だからその私とのお見合いには同席されなかったのでしょうか。私が恐る恐る尋ねてみると、二人とも大きくうなずいた。うん、初めて一人で見合いの席に行ったもんだから最初は緊張したけど。そうよね、私なんてお見合いはおろか、その後もちゃんと結婚が決まるまでは顔も出させてもらえなかったし、どんな相手なのか気が気じゃなかったわよ。聞けば聞くほどどっと疲れてきそうな話だ。聖夜との結婚は考え直した方がいいだろうかと思う。だが聖夜が言ったこんな一言にその考えは思いとどまることに。母さん、緊張したって言っても僕ももう大人なんだから、自分の目で見て選んだ相手に間違いはなかったんだ。鈴子は真面目だし、結婚したらしっかりと家庭を守ってくれる。そう思って結婚を決めたんだから、ちょっとは息子を信じてくれよ。聖夜にそう言われた母親はさすがに黙ってしまった。私も聖夜の言葉が嬉しくなり、改めてこの人と結婚するのだという実感が芽生えてくる。そして結婚が正式に決まり、私は結婚式を前にしてあることを聖夜に相談した。これまでにしっかりと貯金をしてあった私は、40歳までには子供を産みたいので、結婚が決まれば早めに家を建てたいということだ。それには聖夜も大賛成。早速家を建てるための手続きを行った。ところが私にそれだけの貯金があると分かった聖夜は、予想もしなかったことを言い出したのだ。僕実は以前から起業したいと思っていたんだ。今の時代働き方も自由に選べるし、それに鈴子は貯金があって稼ぎもいいから生活には困らないし、だから挑戦してみてもいいよね。中小企業とはいえ真面目に働いてきた会社員の聖夜、これからも今の仕事をずっと続けていくと思っていたのに、起業するなら会社を辞めることになる、
何か考えがあるのだと思った私はこう尋ねてみた。起業って何をするつもりなの？それはこれから考える。私は呆れて物も言えなくなった。何か具体的な目標でもあるのなら背中を押してあげようと思ったけれど、何も考えていないのにいきなり起業するだなんて。今思えば家を建てると決めた際に私に貯金があることを話したのが間違いだったのだろうか。とはいえ、まさかそれを当てにして仕事を辞めるなんて想像もしていなかった。だが今さら家を建てるのをキャンセルするわけにはいかない。まあ今はまだ目標がないとはいえ、聖夜なりに頑張ってくれると信じて彼の意思を尊重しよう。すると聖夜は自分の気持ちを分かってくれたと喜び、次は新築の間取りについて自分の希望を言い始めた。それじゃあ起業のためには書斎が必要だな。あと商談とかするために応接室も欲しい。調子に乗ってあれこれと注文をつけ始める聖夜。本当に起業してうまくいくのか先が思いやられる。ところが不安はそれだけにとどまらなかったのだ。しばらく経ったある日、聖夜から新築の話を聞いた義母が我が家を訪れた。新しい家を建てるんですってね。聖夜から聞いたんだけど、応接室とか書斎とか、それに広々とした庭もあるそうじゃない。そんなに広い家を建てるんなら、もちろん私も一緒に住んでもいいってことでしょ？え？私が驚いた表情で呆然としていると、聖夜が横から余計な一言を発する。もちろんだよ。うちは共働きなんだし、母さんがいてくれたら助かる。この親子は私に何の断りもなく勝手にそう決めつけた。義母は嬉しそうな顔をしてさらに話を続ける。そうよね、結婚を決めた時だって私は息子夫婦と同居したいって言ったけど、家が狭いからって一旦断られたんだし、だから私へのサプライズのつもりで大きな家を建ててくれるんでしょ、聖夜の稼ぎで。その話に私は思わず首をかしげる。家の資金はほとんど私の貯金で賄うというのに、聖夜はどんな風に義母に説明したのだろう。もしかすると見栄を張って自分の稼ぎで家を建てると豪語したのかもしれない。あのお母さん、新居は？家の資金について話そうとしたが、私の話など聞く耳を持とうとしない義母は自分が言おうとしていることに精一杯。本当に聖夜はいい息子だわ。今の会社じゃ物足りないからって自分で会社を起こそうとしているんだもん。そんな解消のある聖夜と結婚できて鈴子さんも幸せよね。もっと感謝しないと。そういえば私は義母と初めて会った時、自分の学歴や収入などは自慢をしていると思われないように言うのを遠慮していた。だから義母は私を見た目で判断して勝手に安月給の地味な嫁だと思っているようだ。今さら弁解してもこんな状態で事実を言ったらとんでもないことになりそう。だからもう諦めて義母の好きなようにしてもらうしかなかった。そして新居が完成し、それと同時に聖夜が起業し始めて約1年。聖夜は仕事専用の書斎で一日中パソコンを触っている様子だが、どう見ても起業が成功しているようには見えない。たまたま聖夜の外出中に書斎を掃除していると通帳を目にした。それには月に8万円しか振り込まれていない。起業というよりもちょっとした在宅ワークといった感じだ。聖夜のやつ、仕事が忙しいからといって家事も私に丸投げしているのに、この程度の仕事しかしていないなんて。新居ができてから同居を始めた義母も、家事は嫁の役目だと言って何も手伝ってくれない。
その上、ことあるごとに私にこう言ってくるのだ。鈴子さん、あなた夫がこんな立派な家を建ててくれたのに、いつまで自分の小遣い欲しさに仕事なんかしているの？もっと自宅で一日中頑張っている夫を立てるために、あなたが家に行って身の回りの世話をしなきゃダメでしょう。いつもこうだから私もしびれを切らして、つい本当のことを言い返そうとした。お母さん、聖夜の仕事は今そんなにうまくいってないんです。だから私も働いていないと生活が大変なんですよ。まあそれって嫁のあなたがそばで支えてあげないのが悪いんでしょ。嫁が力になってこそ夫は仕事に専念できるっていうのに。売り言葉に買い言葉とはまさにこのこと。私が何を言っても義母は自分の考えを押し付けてくるだけ。拉致が開かないので、もう何も言い返す気にならない。とにかく義母の言葉は無視して、私は私で仕事に専念しよう。独身時代の貯金は新居に聖夜があれこれと注文をつけたせいで、結局1億円も使ってしまったのだから。昔からローンを嫌う私は一括で支払ってしまい、またこれから仕事を頑張らなければならないのだ。そんなある日のこと、私は会社からの辞令で1週間の出張となった。もちろん義母からは嫌な顔をされたものの、会社員たるもの出張を断るなんてできない。だからせめて1週間分の食事を用意して、順番に食べてもらえるように冷凍庫に入れておいた。それでも義母は文句たらたら。まったく、一家の主婦が1週間も家を空けるなんて。その間食べるものを用意したからって掃除や洗濯はどうするの？汚い部屋で夫に仕事をさせるつもり？すみません、聖夜にはハンディタイプの掃除機で汚れたところはさっと掃除してと頼んでありますから、お母さんも1週間の留守をよろしくお願いします。私は口では申し訳なさそうな物言いで義母にそう伝え、出張先へ向かった。そして1週間が経過し、家に戻ってみると、まさかの出来事が起こったのだ。玄関を開けようとするが鍵が入らない。よく見ると玄関ドアの錠前の部分だけが取り替えられていた。慌ててインターホンを鳴らすと、モニター越しに義母の声が聞こえる。もう鈴子さん、あんた何しに帰ってきたの？仕事なんかで1週間も家を空ける嫁は我が家にはもういらないわよ。そんな、とにかく開けてください。そう言いながらどんどんとドアを叩いたが、義母はなかなか出てこない。こんな仕打ちを受けるなら私にも考えがある。お母さん、わかりましたから、とにかく私の部屋に置いてある荷物だけでも取らせてください。残念だけど、もうあんたの部屋はないよ。裏庭をよくご覧なさい。荷物は全部そこに置いてあるから。私は慌てて裏庭の方へ行った。すると、義母の言う通り、私の荷物はすべて庭に出されていたのだ。そこに、その荷物を今まで家から出していたのか、聖夜がふーっと一息ついて、荷物の上に腰掛けている。おお、遅かったじゃないか。お前の荷物全部出しておいたぞ。母さんが、もうお前みたいな嫁はいらないって言うから、これも書いておいた。はい、離婚届。義母どころか聖夜まで、一体何を考えているのだろう。二人とも家事はしない。その上に聖夜は起業するだとか言いながら、ほとんど私の稼ぎで生活しているというのに。この親子の横柄な態度にうんざりした私は迷わず言い返した。ええ、喜んで、私はすぐに出ていくから、その離婚届も書いておくよ。え？裏の勝手口から私と聖夜の様子を見ていた義母は思わず驚きの声を上げている。私はてっきり
鈴子さんが捨てないでってすがりつくもんだと思ってたのに。あんた、聖夜にここを追い出されたら帰る実家もないくせに強がるんじゃないわよ。今のうちなら土下座して謝ったら許してあげてもいいんだけど。あら、何を許してもらえと言うんですか。私は何も悪いことなんかしてませんから。ではお母さんの方こそ生活が大変になると思いますけど、せいぜい頑張ってくださいね。私はそう吐き捨てるとそそくさとこの場を後にした。あの家は私のものだというのに、我が物顔で私を追い出したせいや。一旦引き下がるつもりだが、もちろんこのままというわけにはいかない。私はその夜、ビジネスホテルに宿泊して、ネットで引っ越し先を探した。私が完全に引っ越してしまえば、あの二人は必ず値を上げるはず。だから、できるだけ早めに新居を探して、庭に出されていた荷物や、その他もろもろを運び出すための手続きをした。引っ越し先はすぐに見つかったため、私は業者に頼んで、あの家から荷物を運び出し、新居に入れてもらうことに。今頃、聖夜と義母は焦っていることだろう。と思っていると、案の定、すぐに義母からの着信が入る。だが、もう関わりたくないと思った私は、何度着信が入っても永久に無視することにした。しばらくすると、聖夜からのメッセージも頻繁に入るようになった。既読はつけないが、ホーム画面に表示されているメッセージを見ると、家財道具を返せ、などと書かれてある。そう、あの家で使っていた家財道具は、すべて私が結婚する前から貯めておいたお金で購入したもの。預金通帳を見れば、それが証拠となる。だから、ほとんどの家財道具を運び出してしまったため、あの家にはもうほとんど何も残っていないのだ。ちょうど冷え込み始めたこの季節、暖房もなくて不便な思いをしていることだろう。それから1ヶ月間、私は聖夜と義母からの連絡をずっと無視し続けていた。すると、2人からの連絡も次第に少なくなっていく。もう諦めただろうかと思ったある日、いつものように仕事をしていると受付から内線が入る。出てみると、なんと聖夜と義母が会社まで押しかけてきて、私を出せと怒鳴り散らしているというのだ。これには驚きが隠せない。私は会社に迷惑をかけないようにと慌てて受付に向かった。そこでは聖夜と義母が恐ろしい形相で私を待ち構えている。そして聖夜は私の顔を見るなり、いきなり怒鳴り声を上げた。おい、僕と母さんに自宅からの退去命令とはどういうことだ。やはりそのことでここまで押しかけてきたのか。私は引っ越しが完了した後、あの家を売りに出したのだ。すぐに買い手がついたため、業者から退去命令が送られてきたのだろう。もともとあの家は私の名義なのだから、もう住まなくなったので売却するのは当然のこと。しかし事情を分かっていない義母は、聖夜に続いてさらに大声で怒鳴り散らす。まったく、あんたって人は、あの家は聖夜のものだっていうのに、なんで私たちが出ていかなきゃならないの。まだ離婚届も出していないようだから、どうせうまいこと手続きして自分の名義に変えて勝手に売却したんでしょう。それなら今すぐに売却の手続きを撤回しなさい。よくもまあそこまで考えが浮かぶものだ。仮に聖夜の名義だとして、配偶者だからといって簡単に名義の変更などできないのに。黙って聞いていると滑稽すぎて思わず笑える。ところが聖夜はそれを聞いて少しだけ気まずそうな表情を浮かべた。今さらあの家にお金を出したのは私だから、名義人も自分ではないと言い出しにくいのだろう。すると聖夜は急に半べそをかきながら私に向かってその場で土下座をした。頼むよ鈴子、このままじゃ僕たち住むところがなくなってしまうんだよ。だから離婚話はなかったことにして我が家に戻ってきてくれ。
さっきまでの強気な態度とは一変。自分が不利な立場だと感じた聖夜は、泣きすがるような目で私にそう懇願してきた。そんな聖夜の変わりようを見て、義母はポカンと口を開いたかと思うと、ポンポンと自分の意見を主張し始めたのだ。ちょっと聖夜、何をバカなこと言っているの？私たちはこの嫁に家のものを全部持っていかれた上に、住む場所まで奪われようとしているのよ。謝ることないでしょう。それよりも家の売却をやめてもらって家財道具を返してもらう。いや、それだけじゃ物足りない。そうだわ、私たちはこの女にひどい目に遭わされたんだから、慰謝料を請求しないと。相変わらず口の減らない鬼ババアよね。周りから突然そんな女性の声が聞こえた。騒ぎを聞きつけたのか、気づけば周りには我が社の社員がたくさん集まってきている。その中から義母にそう声をかけたのは、私と同じ部署にいる5年後輩の唐島咲だった。何よ、いきなり。あなた一体何者なの？私のことすっかり忘れているよね。その分じゃ大事な息子の聖夜を何十人もの女性とお見合いさせたんじゃないの？しかも毎回のように母親が付き添いで。咲はそう言いながら大笑い。話の流れからすると、どうやら咲も聖夜とお見合いをしたことがあったと思われる。私の予感は的中したようで、聖夜が真っ青な顔をしながら咲を指さした。ああ、思い出したぞ。確か5年くらい前に見合いした相手だ。君も見合いの最中に母さんの方を見て嫌な顔をしていた。私もって、そりゃ結婚相談所からの紹介でお見合いするのに母親にべったりの男性を見たら誰だって嫌な顔をするわよ。何を言ってるの？母親が息子の嫁にする人を見に来て何が悪い？義母の問いに周りにいる社員は皆クスクスと笑っている。そういえば結婚式は近しい親戚や数名の友人だけのこじんまりとしたものだったので、咲を招待していなかった。もし結婚式に彼女を呼んでいたら、私ももっと早くこの結婚が間違いだったと気づいていたかもしれない。咲は聖夜と義母を交互に見ながらとどめの一言を言い放った。あなたたち親子はそんなことだから嫁に逃げられるのよ。さっきから鈴子先輩に言っている話を聞いてたら、私だってあのお見合い断って大正解だと思った。さきの言葉に今度は周りが一斉に大爆笑。特に独身の女性社員は聞こえよがしにこんなひそひそ話をする。あんな姑がいる男とは結婚したくないわよね。ああいうのと結婚するくらいなら一生独身でいいわ。それを聞いた義母はその声のした方をじろりと睨みつけ、反狂乱になりながら怒鳴り声を上げた。誰？今私のことをバカにしたのは。こそこそしてないで出てきなさいよ、卑怯者。母さん、もうやめてくれ、恥ずかしいよ。聖夜はもう観念したのか、泣きながら義母を止めようとする。そんな聖夜に義母は眉間にシワを寄せながら首をかしげた。どうして？私たちは被害者なのよ。徹底的に戦わないでどうするの？違うんだ母さん、ごめん、僕嘘をついていた。今住んでいる家は鈴子が全部お金を出してくれたんだ。だから名義人も鈴子で、僕たちはただ住まわせてもらっているだけなんだよ。聖夜はそう言ったかと思うと、突然おえつを上げ始めた。義母は目を丸くして驚きの表情を見せている。そんな、聖夜、あなた仕事は順調にいっているんじゃなかったの？ごめん母さん、それも嘘なんだ。起業するにも何から始めていいかわからなくて、とりあえず在宅ワークをしていたら、最近やっと月に8万円くらいは稼げるようになったばかりなんだよ。
8万円そんなのでどうやって生活ができるっていうの？なぜ今まで母さんを騙していたのよ。急に力が抜けたかのようにその場でへたり込んでしまう義母。義母を騙していたわけではなく、ただ自分が勝手に聖夜をエリートだと思い込んだだけなのに。周りの社員はそんな二人にまた一段と大きな声で笑い始めた。さすがにこれでは義母も顔を真っ赤にして恥ずかしそうな表情を浮かべている。そしてなんとかこの場を取り繕おうと私の前に座り込み頭を下げる義母。鈴子さん、本当に今までひどいことばかり言ってごめんなさい。深く反省しているからお願い、聖夜とよりを戻して我が家に戻ってきてちょうだい。いいえ、私はあの離婚届をいつでも出すつもりでいます。でもその前に聖夜とお母さんにはちゃんとあの家を出て行ってもらわないと。もちろん出て行く前に私を追い出して精神的な苦痛を与えた慰謝料はきっちりと払ってもらいますからね。慰謝料という言葉に聖夜と義母はぎょっとした表情を見せた。なんで慰謝料なんか払わなきゃならないんだよ。何も悪いことなんかしてないのに。僕はただ母さんが鈴子のことを気に入らないから出て行ってもらうって言うからそれに従っただけだ。そうよ、夫の母親に嫌われるような嫁は出て行かされるのが筋ってものよ。あなたはたまたまお金を持っていたからこの家は自分のものだって大きな顔してるだけじゃない。私たちにお金がないからってバカにしないでよね。とうとう開き直ってしまったこの親子。それでも慰謝料をちゃんと払ってもらわなければこれまで離婚を先延ばしにしていた意味がない。すると今度は聖夜が何か思い立ったように言い出した。そうだ、家を売却したお金が入ってくるんだよな。それを財産分与してくれるならその中から慰謝料くらい払ってやるよ。聖夜の無知な発言に私は思わず大声で笑ってしまった。そんな私を見て聖夜はなんでと言いたげな顔で首をかしげる。は？何がそんなにおかしいんだ。僕なんか変なことでも言ったか。そりゃおかしいわよ。私が独身時代に貯めたお金で建てた家なのになんでそれを財産分与できるの。さすがにそれくらいのことは義母にもわかるようで、義母は聖夜を見ながら呆れた表情でため息をつく。私もようやくわかったわ。仕事はできない、世間知らずの聖夜が一番悪いのよ。そりゃ鈴子さんだって苦労するわ。解消のない夫のために家を建てて、その上一家の大黒柱のように働いて、そこまで嫁に苦労をかけるとは。母さんもう情けないったらありゃしない。そんな、母さんまで僕を裏切るのか。義母もようやく分かってくれたようだ。しかしそんな聖夜を甘やかしてきたのは紛れもなく義母だ。私はきっぱりと言い放った。とにかく母親が何もかも決めて息子を過保護にしてきた結果がそうなんじゃないですか。そんなことではいつまでたっても聖夜はまともな結婚なんかできませんよ。その言葉に義母はうつむいてしまい何も返そうとしない。二人とももう観念したようで、私が要求した慰謝料を払ってくれると約束した。そしてまだやじ馬のように集まっている社員たちに白い目で睨まれながらその場を後にした二人。そういえば二人が会社に押しかけてきたのはちょうど昼休みに入る時間だった。それで社員のみんなはこの騒ぎを一部始終見ていたというわけだ。中にはみんなに昼食を買ってきてくれた人もいて、みんな受付の壁にもたれて食べながら見ていたようだ。私にお疲れ様と言ってくれる人がいる中、昼ドラ見てるみたいで面白かったなどと言っている人も。少しだけ恥ずかしい気もするが、私自身すべてが解決したのですっきりとした気分だ。
まずは先にお礼を言わなければならない。さっき、あなたが仲裁に入ってくれたおかげで助かったわ。本当にありがとう。いいえ。でも、まさか鈴子先輩が別れるって言ってたご主人が、あの聖夜だったのには驚きましたよ。私も正直、聖夜ってビジュアル的には悪くないから、ちょっと付き合ってみてもいいかなって思ってましたけど、あんな母親がいるんじゃね。でも、それを教訓にちゃんと男を見る目を養って、今ではいい夫に恵まれましたよ。そういえば、サキは3年くらい前に結婚していたのだ。今も幸せいっぱいのオーラを醸し出しているサキは、私にアドバイスをしてくれた。だから、先輩もこれに懲りずに、またいい男を見つけて、あの二人を見返してやりましょうよ。そんな、私もう40歳を過ぎたのよ。年齢なんて関係ない。先輩はとても魅力的ですよ。さっきからそんな風に言われると、私もまだ頑張ってみようかなという気になった。確かに人生100年時代と言われているし、前向きになればきっと幸せが訪れるかもしれない。それ以来、私は一人の時間を満喫しながら、以前よりも仕事に趣味にとアクティブに行動するようになった。そんなある日のこと、私が仕事をしていると元義母がわざわざ会社まで慰謝料の50万円を現金で持ってきてくれた。新居の場所を教えておらず、私は弁護士を通して支払ってほしいと伝えていたのだが、元義母はどうしても直接渡したかったというのだ。あの家を出て以来、生活が大変なのか、すっかりやつれている元義母。まるで愚痴を言うかのように、こちらが聞きもしない聖夜のことを語り始めた。聞いてちょうだいよ。聖夜ったらちゃんとした定職にもついていないのに、証拠りもなくまた結婚相談所に通い始めたの。でも私たちがあなたの会社に押しかけていったところを、社員の誰かがスマホで撮っていたらしいのよ。それを SNS っていうやつに載せていたらしいわ。そういえば、うちの会社には若い社員も多いので、あんな大騒動を見て SNS に動画を投稿する人がいても珍しくはない。確かに、あの時誰かがスマホで動画を撮っていたような気がする。それをたまたま相談所の人が見ていたらしくって。だから相談員にも、聖夜の相手を探すのはもう無理だなんて言われて。聖夜は今すごく落ち込んでるわ。それで僕はもう一生結婚できないんだって、部屋に閉じこもってしまったの。はあ。私は相槌を打つ気にもならず、適当な返事をするしかなかった。慰謝料を直接持ってきたのは、どうやらこの話を聞いてもらいたかったかららしい。聖夜が部屋に閉じこもっているのは、今に始まったことではない気もするが。しかし、今は、例の在宅ワークすらやる気をなくしたらしく、もうすぐ70歳を迎える元義母が、アルバイトを掛け持ちしながら、聖夜を養っているという。そこまで話したかと思うと、いきなり私に向かって両手をついて土下座をする元義母。鈴子さん、お願い。私が悪かったことを謝るから、もう一度聖夜との復縁を考えてみてくれない？私、このままではもう体が持たないのよ。ボロボロと泣きながら、すがるような目でそう言われたが、私はきっぱりと断言した。それだけはお断りします。私にはもう付き合っている人がいますから。え？元義母は残念そうな表情で、仕方なくとぼとぼと出て行ってしまった。その後、私はあの出来事が本当に SNS に載ったのか探してみた。すると、たまたま私がフォローしていた社員のアカウントから発見。元義母や聖夜の怒鳴り声が動画にアップされていたが、うまいこと私の個人情報がバレないように編集されていた。もちろん顔が映っているのもあの二人だけだ。コメントにはやはり聖夜と元義母に対する批判が殺到。
ありえない、この母親息子に過保護すぎて草という書き込みが続く中、聖夜のアカウントらしきコメントも載っている。バカにしないでくれ、つかこの動画を消せ、名誉毀損で訴えるぞ。黙っていればいいものを、かえって墓穴を掘る結果となり、そのコメントに対する批判のコメントですっかり炎上する結果に。気の弱い聖夜のことだ。それらを見て完全にメンタルがやられてしまったことだろう。それ以来あの親子の姿は見なくなってしまったが、その時に見つけた聖夜のアカウントをたまたま覗いてみると、腹減った、お金がないといった独り言を毎日のようにつぶやいている。やはり母親だけに働かせ、自分は家に引きこもっているようだ。これでは結婚はおろか、社会復帰も見込めないだろう。引きこもりの息子に老いた母親、お互いに親離れ子離れができない親子は、このままずっと二人で貧困生活を余儀なくされるのは火を見るより明らかだ。そして離婚してから3年の月日が流れた。元義母に断言した通り、私には交際中の男性がいる。実は先のご主人が私と同い年で、子供がいないバツイチの友人がいるというので紹介してくれたのだ。彼とは付き合い始めてからもう2年以上になるが、お互いに一度は結婚に失敗した者同士、将来のことは慎重に考えようと、互いの仕事や自分の時間を大切にしながら、つかず離れずの関係を貫いてきた。だが、つい最近になって私が妊娠しているのが分かり、入籍。子供が欲しいと思っていた私にとっては、天からの授かり物のような気がして嬉しくなった。40歳を過ぎてからの初産ということもあり、夫も積極的に育休を取るなどして、家事や育児にとても協力的。あの家を売却したお金は今もそのまま残っているが、それは夫と相談の上、子供の将来のために残しておくことに。そして出産を終えて少しだけ落ち着いた頃に、私の会社のみんながお祝いに駆けつけてくれた。鈴子先輩、ご出産おめでとうございます。ありがとう。私が今こんなに幸せなのも咲のおかげよ。手を取り合って喜び合う咲と私、他の社員もみんなお祝いムードで我が子を見て可愛いと言ってくれたり、男性たちは夫とビールで乾杯して盛り上がったりしている。穏やかな家族、そして楽しい仲間。いろいろあったけれど、今はこんないい人たちに恵まれて本当に幸せだ。そこにはもう不幸を招くような人間関係は存在しない。私はこれからもより良い人とのつながりを大切にしていこうと心に誓うのであった。